ホットウェーブ始まりました。司会の山本昇です。今日はゲストに3度目のスタジオトークゲストになります SKE48 さんが来てくれます。今日はですね SKE さんのことをもっと分かってもらうという企画も用意しておりますので、こちらお楽しみに。それでは行きましょう。ホットウェーブスタート。本日のゲストはこちらの方々です。SK48 の大場湊と相田紗理奈です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。じゃあほんま1ヶ月ぶりのご出演ということで、はい、前回ちょっと喋り足らんとね。そうですね、大場さんおっしゃってたんですけど、うん、ほんまに来てくれました。はい、はい、すぐ来ます。ありがとうございます。確かにそう、ほんまにすぐ来てくれたというか、ありがとうございます。ということで今回も SKE さんとしては出演はまあ3回目ということになるんですけども、視聴者の方にもっとお二人のことを知ってもらいたいという企画をご用意しました。はい、というかあの2月の放送でだいぶ僕分かってるんですけど。あれ、いやまだ足りないです、ね、マジですか。俺お二人だいぶも理解してますよ。本当ですか。大場さんなんか特にいや1ページも言ってない。嘘やん。本当全然言ってないです。そうですよ、うん、そんなすぐ理解できると思ったら大間違いです。失礼しました。ということでこんな企画を用意しました。大場相田のそういうとこあるよね。イエーイ。前作の CM のタイトルなぞらえまして、ありがとうございます。はい、お互いがお互いを紹介してもらう他己紹介の形でいろいろ質問をぶつけていきたいなと思っております。はい、はい、あの放送できるやつでお願いしたいと思いますんで、まあ、うち基本何でもいけるグループなんで。ほんまですか。はい、全裸以外いける。マジで全裸以外いける。ほんまに本当に今日あんま NG ないんで。これ28が言うてるだけの話で他の SKE。 そうですね、ちょっと若い子はまだいろいろありますけど、じゃあ私もちょっとあれなんですけど。あ、そうだね、実は17歳なんで。よしやめよう。ということでじゃあこちらねホワイトボードを、はい、私あごめんなさい回していただいてありがとうございます。じゃあ相田さんからいきましょうか。相田さん、大場さんの可愛いところお願いします。お顔。いやもうこれは見てる方は分かってると思うんですけど、はいはいはい、あの顔がすごく可愛いんですよ。ほんまに喜んではる。はい、はい、あのなんて言えばいいんだろうな、みんながちょっと風とか吹いてて、はい、なんかあんまり決まってない時でもミナルンさんだけすっごいもう顔がめちゃくちゃよく映ってる。いつでも正直僕もライブとか見ててもあの MV とか見てても、うん、やっぱちょっと身長もちょっと皆さんよりちょっと低いし、うんうんうん、目クリッとしてるからパッパッと見つけてしまう感じしますね。嬉しいです。しかもなんかあんまりなんか髪の毛とかもなんか冒険したりあんまりしなくて、いつもこう自分のベストでこうなんか落ち着いてるんですよ。だからなんか自分の可愛いどうしたら可愛いかとかメイクとかもすごい分かってる。ただなんかメイク聞いたらあんまり時間かけないみたいな。そうですね、なんかいろんなことを足して足してなんか良くなる顔じゃないなって、うん、なんかわかります。わからないです。元がいいから。元がそう、元がいいから。ああ、なるほどね。なんかまあいろいろなんかケバくなっても良くないなと思って。ああ、確かに加減難しいですよね。女の子ってこう足してっちゃうから。はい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 、そういうの良くないなと思って。そうさ、メイクはちなみに私2時間です。はい、わかりました。はい、じゃあ大場さん、相田さんの可愛いところ教えてください。はい、どうも。なんだろう。めちゃくちゃボサボサでくる。ご説明お願いします。じゃあもうなんかもう愛おしいっていうか、もうなんか本当になんかしっかり来る日は来るんですけど、あの普通の洋服とかで、はいはい、でもたまにパジャマとかでも来ちゃうんですよ。ちょっとやめて。でもそういうのがなんかもうめっちゃ可愛い。逆にそれが可愛く、なんかそんな風に来る子いないし、でしかもなんかやっぱなんか。なんて言ったらいいんですかね、すごい下手で来るというか、そういう日に限ってもうなんか急いでてみたいな。ああ、はい、可愛いですよね、それでも。なんかすごい素の部分が一番見れるメンバーだなって思うんですよ。これは 100% 褒めてると思います、僕は。嬉しい。なんかそういうところって結局みんなお化粧してこう来る子とか多いんですよ、やっぱ髪の毛整えてくるとか、はい、普通ね。普通は。でもおばさんは、私はマジ、まあ、整えはしないです。あ、ほんまですか。でもまあ洋服っていうかパジャマでは来ないですけど。ほんまにパジャマで着てる。はい、パジャマでレッスン行っちゃってみんなに笑われて。庶民派。いや、これ可愛い部分としてはだいぶアピールになってると思います。嬉しい。1問目いい感じでございます。イエイ。続いてギター消してください。それでは行きましょう。相田さんの直してほしいところはどこですか。片付けて。わお、字がまた特徴だな。片付けてほしいです。どういう楽屋とか。はい、
テーブルの上がすぐ散らかるんですよ。何？化粧品道具とかとかですか？そうですそうです、あのメイク道具とかも、うん、もうなんか使った使った使った、うん、その時にじゃあお腹すいたらはい次お菓子とか、でもだからで帰る時になって一人で慌てるんですよ。ああそうだね、うん、でもそれもひっくるめて、さっきのパジャマで来るのもひっくるめて、なんか可愛らしく、だからもう私たちは分かってるから可愛らしいですけど、うん、なんかまあ万が一の時にあの初めての人とかだとこの子はなんてすごい、あそうかすごい物を出しっぱなしで、はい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 、最後に片付けるんですけど、はい最後に言われてどうですか？もうずっとそうなんですよ。治らないか。だからでも気をつけはしてるんで、今は多分大丈夫だと思うんですけど、うん、今日の楽屋は、あ今日の楽屋はね、そうどう思います？知らんがな知らんがな、なんかもうええわじゃあおばさんの名の調子とか言いましょう、はい、お願いします。ちょっともう知らないことが多いなんかちょっと知らない多いな、もっと直接言うとちょっとおつむが弱い薄やん、見えないじゃないですか。見えない見えない、マジで漢字とか読めないし、うん、あなんか勉強あんまり得意じゃないんだなって感じなんですよ、うん、これは何直してほしいって言われてるけど直そうとは自分では、いやだってもうね大学行くとかってことですか？極端やなちょっとなんかちょっとまあまあなんというかまあまああれやけどね、本読むとか、うん、あーでも本とかは読もうとは思います。だってコロナ禍でちょっとねおうち時間も長い中、本読んで賢くなるのかどうか知らないっすいやそやけどもいう話、うん、ミナルンさんと超仲良い喋るんだけど、うん、あんまり難しい言葉使わないように、うん、優しく喋ってくれるそれでいきましょう、見せてください、羨ましいところ。いろいろ運がある。あ持ってる感じですか？なんか持ってるんですよね。例えばどういう、持ってるっていうか多分基本的なことができる子なんですよ。せやん、だから勉強もできるし、うん、SK で多分一番ぐらい勉強できるしね。あそうです、一番です。そうでもこれはもうこれは全然いい、さらっとこれはいい、ね、あと運動神経もいいし、はいはい、でバレエもやってるし、なんかそういうなんかちょっとズボラなとこを抜いたら結構何でもできたりするから、でも運というよりもやっぱり実力があるということじゃないの？でもなんかそれによって伴ってこうなんかいろいろとなんかついてるなって思ったりとかすることもあるし、それによって目立てたりとかしたりとか、こういっぱいやっぱ私たち人数多い中で、はいはい、そういうなんか多分いろんな実力もあってだけど、うん、こう目立てるっていうのってすごいなと思って。確かに大事というかね、うん、言われてどうですか？確かにそうだなと思います。認める？いやすごい嬉しいです、そんな風に思ってもらえてると思ってなくて、うん、あそうかそうか、なんかでも大変結構苦労してたこととかもあるけど、うんうん、なんだかんだ、うん、なんか目標とか叶いつつあったりするので、すごいですよ、すごい幸せな人だなっていつも思うんですよ、ねえー、一緒にいて嬉しい、羨ましいです、なんかこういう風に生きたいなって思う。リアルリアルリアル、ね、こういう風になりましょう。じゃあ、うんはい、じゃあ逆に行きましょう大場さんの話はどこですか？はい、これもでもこうよ、はい、夜当たり上手、違くて、もうさっきそのズボラとか言われるじゃないですか、はい、ミナルンさんはなんかそういう、うん、もう基本的なことがちゃんとできるんですよ。あ勉強以外はできちゃうと、はい、なんか例えば、うん、なんか楽屋とかにいても、うん、なんか変な悪目立ちとかせずにちゃんと、うん、なんかまあ、音楽番組とかでもなんかこうちゃんとその呼ばれたらすぐ行ってマイクを持ってスタンバイしてそれ普通ちゃうの？いや違うんで、それが目立たず、なんだろう、変に目立たずにできるんですよ。 あざとくないということね。そうです、うんうん、ちゃんと完璧にできる、ちゃんと入館証も。あんまり良くない。それ違う？なんか。それも分かってない。はい。ちょっとそういう意味じゃない。なんかちょっと一言にまとめたらって感じ。あ、そうかそうか。なんかそつなく、なんていうの、完璧に、なんて言えばいいんだろうな。器用にこなせる。あ、器用器用器用、器用いいと思います。器用。器用。でしかもこう、うん、しっかりしてるんですよね。あの几帳面。ああ。なんだ私と違って、こう、あそうか、これは羨ましいね。そうそうそう、私できないからね。そうなんできないし、うんうん、なんか、うん、私うまくあれ褒められてる。いやだからどうですか逆に。いやでもサイナはやっぱ目立っちゃうんですよ、うん、ちゃんとやってる時も目立っちゃう。あだし、でもまあそこが逆にスタッフさんもみんな含めてそこが可愛いよねっていうところもあるんですよ。
で私は逆にだからサリナ的には私はこんなに早く準備してて、私一番最後に準備とかしててもそうささっといけちゃう、なんか別に誰にも怒られないし、そう、それを言いたかったの。サリナがサリナが同じ時間で来たらまたサリナ待ちだよみたいななっちゃうんですよ、はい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 、そうなのよ。だからなんかそれは分かんない、サリナの今までの経歴積み重ねたあれがそうなっちゃったって、はい、だから私は時間にいるのに探されるの、そう、そうだどこ、ここにいますみたいなベテランやのに、そうだから最近はもう廊下出る時とかは行っちまーんとか言いながら行く、そんな言うのじゃ言わないと言わないと気づかれちゃうから行っちまーんって言うの。はい、2月3日に発売になったニューシングル、恋落ちフラグ、台北のカップリングはメモリーズ、いつの日か会えるまでという曲タイトル、これちなみにちなみましてお二人にとってのメモリーズをちょっと持ってきてもらいました。はい、そういうコーナーを作りました。さあどっちから、大場さんからいきましょうか。はい、私はですね毛布です。あら、これ思い出の品ですか。これ思い出の品ってです。思い出っていうか、うんうん、私あの SK 入ってからこの、まあ、要は膝掛けみたいな、はいはいはい、を、まあね、結局新幹線移動とかがあったから、はいはい、見て、それでなんか使うようになって、ほうほうほう、そこから365日毎日持ってるんですよ。えマジで本当にずっと持ってます。これとかも見飽きたぐらいちょっとちょっとこれはね、歴代いろいろある、いろいろある、今は違うんです、うん、ね、これは今7代目ぐらい、7代目がお前はあって、これは何代目の、これは5代目ぐらい、5代2個前ぐらいのやつ、はい、これよく見た。いやもうこれなんかこれね、これちょうどね、もう引きずって歩いてるんですけど言い過ぎだけど、だからもう汚いんちゃうかという、そう、ちょっと本当に毎日持ってるんですよ。そうなんですよ、いつ洗ってんねんって、メンバーに見せるとうわって言われるやつ。ああでもちなみになんで2台前のやつまだ持ってるんですか。だって捨てる意味ないじゃないですか、なんか別に使えるし、いつ使う、お家にある。あ、なるほどね、はい、歴代がちゃんとあるという、そうです。でその中でも5代目が一番、あ、はい、結構私にとってこう2年前とかなんで、すごい全ての思い出をこの子と色々、いろいろと過ごしてきたなって思う。それは捨てれないかもということで、はい、トレードマークですね、はい、じゃ続いて曽田さん何でしょう。いや私なんかあれ何でしたっけ、バレエ習ってたんじゃないですか出た、なんとかじゃないですか。でそれがきっかけでこう人前に立つのが好きになったんです。こう舞台で踊ったりとかするのがそこで今にもつながってるということで、なんかあんまり見せることが普段ないので、なんかトーシューズ、はいはいはい、これいつ使っておられたんですか。これはでも10年前くらい、18歳の頃とかに使ってて、なんかリボンとかも自分で縫ったりとかして使ってたやつです。リボン見せてください、どの辺ですか。あ、リボンのなんかカメラに見せてよ、なんかこういうここら辺、これは結構まだ綺麗なやつなんですけど、でもこれが最後、なんだろう、最後に使ってたやつ、あれは本当にやってた最後のやってた最後のやつなんで、思い出の思い出で、しかも可愛いじゃないですか、見た目がこうトーシューズとかって、確かにね、ピンクでピカピカしてて、なんでまあ捨てられないですし、あ、これも捨てられないっていう、今はもうこれは履いてないですけど持ってます。じゃあ最後に、はい、このメモリーズのコーナーで SK48 のちょっと思い出の一曲、うん、それぞれにちょっと聞いてみたいですけども、大場さんからいきましょう。そうですね、 SK48 にとっての思い出の曲として選ぶなら、うん、未来とはっていう曲があって、ああ、はいはいはい、その曲は初めて SK48 が名古屋ドームでコンサートをした、うんうんうん、もう歴史的瞬間の時にミュージックビデオ撮影をしたんですよ、未来とはの、でなんかまあそれ以来ぶりだから7年前なんで、はいはい、7年ぶりに名古屋ドームでその恋落ちフラグも撮ったんで、はいはい、なんか SK にとっては本当になんかそういうなんかすごいなんか名古屋ドームでミュージックビデオを撮った、まず1曲目が未来とは、なんか全ての夢が結構叶って詰まってるみたいな、だからあ名古屋ドームの景色も未来とはのミュージックビデオを見たら思い出せるし、なんか全部が詰まってましたね未来とはに。曽田さんの一曲は、私はじゃあ個人的になんですけど、初めて選抜メンバーに選んでもらった曲が12月のカンガルーっていう、何年ですか、それが2015年くらいだったと思うんですけど、うんうん、違ったらごめんなさい。でその
でミナルンさんも選抜に入ってて、うん、やっぱりなんか SK ホテイトってその70人ぐらいいるので、うん、選抜が16から20人ぐらい、そこに入るのがやっぱ最初の目標で、で私はもうその初めてが12月のカンガルーっていうあの冬曲だったんです。衣装もすごく可愛くて、ちょっと歌ってもらって、どんな曲ですか。12月のカンガルーっていう曲です。かわいい。あれ俺だけ俺だけっぽいです。こんな感じでもノブルにだけ響いてたらそれでいいですね、うん、じゃあちょっと黙ってよかった。まあよしとしよう。はい、はい、まあ、お知らせですけども、先月2月3日に27枚目のシングルが発売になっております。タイトル何でしたっけ。せーの、恋落ちフラグです。バッチリ、はい、いいと思います。これラップがね、結構な、聞いたら7人で歌ってるラップが、はい、はい、ありますね。あったりするから、もう全員参加の曲になってますので、よろしくお願いします、はい、お願いします。さあ、それでは最後に視聴者の方にメッセージお一人ずついきたいと思います。お願いします。はい、今回もすごく楽しい時間で、私のことをちょっとでも知ってもらいたいんじゃないかなと思います。なのでこれからもぜひ SK48 ちょっといろんなメンバー送り込みたいなと思いますので、よろしくお願いします。はい、SK48 本当に本当に面白いエピソードとかもいっぱいあって、はい、仲良しで、なんか今日はそのなんか仲の良さみたいなのが伝わったかなと思うので、今日ホワイトデーなので皆さん楽しんでください。もう終わりですけど、これ夜中ですけど、そう、やっぱほら最後の1秒までホワイトデーを満喫してください。そうですね、わかりました、はい、ありがとうございます。というわけで本日ゲスト、はい、SKE48 大場さんと翔太さんでした。ありがとうございました。番組また来週です。さよなら。バイバーイ。